今何やってるのこれ。オニオンスープ。玉ねぎ丸ごと入ってるね。玉ねぎと何が入ってるの？ちくわ。何これなん？か肉みたいなのが入ってる。何これ？どう？パテはパンに合う？うまい。うん。甘いね。玉ねぎの甘みがよく出てる。ちょっと硬いかな。でももうちょっとトロットロでもよかったかな。うん。あっち。うん。うん、間違いない。ちょっと不安定。大丈夫かな。あー、危ない。大丈夫。まだ生きてる。生きてる。いただきます。いただきます。めっちゃ分厚い。これ塩かかってるんでしょ。うん。これでかくね。うん。タレもうまいね。ルーカクの。うん。ああ、今日も美味しかった。はーい。
凍ってんな。シャーベットになってるアボカドが。